うわそう。私のグラスがない。またしても泡が出ねえ。冷やしすぎ。冷やしすぎ。はい。乾杯。はあ、涼しいな。でかいとくらい。ニンニクと生姜両方食べてみよう。
焚き付け。コールマン商品。リュックの上でない。見やすいよね。私映ってない。映ってない。あと見せる？